お願いします。はい、それでは、まあ、急遽ちょっとね、ちょっと2人で、産休の費用のね、みこし繰り止めって費用締め切りのみこし繰り止めってやつをね、ちょっと喋っちゃいますね。で、これ産休の論点なんですけど、非常に難しいんですよ、もともとね、うん、だから2級行って2級行ってもね、結構苦労する人多い論点なんで、ね、今日はね、ちょっとそこ少し喋っちゃいます。はい、じゃあね、産休のテキストね、古いの産休のテキストの、そうやったいますね。一応ね、251ページなんですけど、さあ、理解しようけってことなんですけど、ね、さっき望月さんがね、さっきで前払い保険をずっと支払ってたってね、でも前払いを受けるんじゃなくて、もう一つ、ね、前受け収益ってやつで、ね、ちょっと今回は調べちゃうね、同じね、ただ収益バージョンだから多分ね、今2つ聞く両面で、その前田さんは多分そっちの方を聞いてる、全部問題ない、うん、ちょっとやってみます。はい、じゃあいくか、ね、というの問題を置いてもいいですね。251ページの説問ってやつもいきません。当期はバーツ2年、1月1日から平成バーツ1年、じゃあちょっと直してください、バーツ2年というかね、2年の、12月31日とすると、ね、したがって、タイムテーブルになりますね。あくまで当期は2年の1月1日から、ね、2年の12月31日が当期なんです。っていうことですよ。ちょっと面白いですかね。平成バス2年1月1日から平成バス2年の12月31日が当期と、ね、はい、で、まず1つ目です。バス1年4月1日に無効1年分の保険料2万4000を現金で支払いましたよと、ね、はい、したがってね、こういうふうに言ってます、今回は4月1日ですね、2年の、あ、ごめん、間違えた、1年の4月1日ですね、無効1年分、ね、無効1年分、ね、したがって2年の3月31日までですよね、からここなんです、ね、これね、この1年分のね、これ保険料って書いてますけど、ちょっと収益にしながら、ね、したがってね、家賃でもいいです、受け取り家賃とね、思いも考えから、したがってね、ここを前受けしたっていうんです、これ前受け、保険料の場合前払いですけどね、前払いだけど、前受けと思ってください、ちょっとそれで変則でね、うん、調べてみますから、前受けです。ここから今回もね、12ヶ月もここで前受けをしましたね、というケースです。でこれが2万4000つってるんで、ちょっと2万4000しますね。こういうケースです。ここからここまでの2万4000分をね、もらっちゃったよというケースです。ですよね。で、ちょっと仕分けも切っていきます。1年の4月に行きましょうけ、でそうするとね、借り方現金、まあ、等にしますね、で貸し方これね、受け取り家賃にしますね、受け取り家賃2万5000という仕分けを切りますよね、4月に、ね、普通にね、これ期中仕分けですよね、大きい順ですね、期中仕分けになると、今この仕分けしましたね、はい、で次に時は流れて、ね、時は流れて、はい、決算になりました、お決算です、で、じゃあ何するのか、
5、6、7、8、9、10、11、12ですから、もう9ヶ月ですよね。9ヶ月。ね。うん、そして、残りこっち3ヶ月ですよね。ですね。これ9ヶ月、3ヶ月ですわ。と、うん、いうことは、ね、今、ちょっと分割しましょうか。2万4000をね、これ1年分ですよ。12ヶ月分だから、9ヶ月を3ヶ月でね、ちょっと計算してみてください。6000ちょっと大きすぎるよねと。これもね、
2万4000のうち6000大きすぎるよねと。ということで減らしませんかっていうことね。うん、はい、したがって、買い方受け取りやすいんですね。はい、これが6000円。で、貸し方、前売り家賃ですね。6000ということで、まあ、行ってみましょう。いうことです。ここまで OK ですね。うん。で、今、仕分けをやったんですよ。これをですね、ちょっと点検やってみますから。2つの T 関係を確保します。受け取り家賃とね、前置き家賃だけちょっと用意します。これやってくるとね、ご質問とね、賃金の話とか2級ね、1級ね、話とか、まあ、3級ももちろんね、分かってくる。受け取り家賃とね、前置き家賃をちょっと設定します。この2つだけ設定します。で、これは PL の収益ですよね。 PL の収益、ね、で、こちら BS の負債ですよね。 BS の負債です、はい、ね、で、まあ、ちょっと転記をねやってみたいと思います。上に戻ります。一番目のね、じゃあります。まず1年のね、4月1日に申し上げしますよね。これ定期しましょう。そうするとね、受け取り家賃2枚です。ちょっと現金は無視します。したがって、1年の4月1日ですね。うん、で、相手勘定が現金投入しますね。6000円、貸し方は前受け、受け取り家賃6000円、貸し方前受け家賃6000円ですから、ね、こういうことですね。この要するに2万4000円というのがここですもんね。ここからここまでなんですよ。でかすぎるぞと、これ6000円は、ね、したがってイメージはこんな感じですよ。この2万4000円のうちね、2万4000円のうち6000円を口座持ってきてないんですよ。これちょっと午前中と違わせて、さっきの口座持ってきてない。でかすぎたこれ。そうでしょ。つまりここの2万4000っていうのが、ここの2万4000のほうが言ってるから、そうでしょ。ここからここまで2万4000だから、でかすぎんだね。だから2万4000のうち6000を減らしたいと。じゃあどうすればいいと言うと、こうすればいいんですよ。いきますよ。今、この2万4000、貸し方にある2万4000をね、減らしたい。6000を減らしたい。じゃあ、簿記の場合は、減らすっていうのはどういうふうにやればいいのかというと、逆に書けばいいんですよ、今。簿記っていうのは。それで減らすためには逆に書けばいいっていう発想なんですよ。したがって、こうします。ちょっと最初に数字だけ言っちゃいますね。2万4000、今、借り方合計0。貸し方合計2万4000。で、貸し方、残高2万4000ですよね。もう一件、いいんですよ。借り方合計0、貸し方合計2万4000、貸し方残高2万4000です。この状態から、ね、この状態から1万8000にしたいんです。じゃあどうすればいいかっていうと、はい、ここにまず6000と書いて、ね、で、ここに6000書くというんですね。こういうことをやってあげればいいんですよね。こうやってですよ。こうやって持ってた、ね、はい、じゃあ考えましょう。はい、この結果はどうなったのっていうと、借り方合計が6000円、
貸方保険が2万4000円。残高は貸方残高1万8000円でしょ。これになってるんですよ。こういうことしてるんです、時中。ね、ですから、これが振り返し分けって言うんですよ。振り返し分けですか、ね。つまり、これね、現金が入ってきたんですよ。で現金動くんですよ。目に見えるんですよ。奇数借金は分かりやすいですよ。目に見えるから。こうやって動くんですよ。有価証券買いましたね。お金入りましたね。動くと。有価証券売りましたね。お金入ってきますね。動くと。これが奇数借金なんですよ。しかし、有価証券10万で買ってきたやつ。今、時価が9万下がってますねと。下げましょうか。評価損。やりました。買い方有価証券評価損。確かに有価証券で借金やりました。じゃあ、動いたんですか、有価証券が。動いてないんですよ。計算ということで、何にも動いてないんだけど仕分けするんですよ。これが振り返しで、と言います。はい、したがって、あと相手方を書いていきましょう。今言ったのですね、1年52月31日で、行き先と出所で喋ります。これ何が入るのかというと、行き先やからこれね、前受け家賃ってやるんですね。前受け収益ですよ、ね、じゃあこっちはこれ出所やから受け取り家賃ね。これが1年の10月31日の受け取り家賃と、こういうことですね。ということで提起します。いいですよね、うん、でこれが前期にやった仕分けです。ここまでが前期ね。じゃあ簿記事情をお願いしましょう。はい、今計算整理やったんですよ。次に簿記事情で何やったかっていうと、はい、こっちの適当に紹介しますよ。じゃあ206ページ見ましょう。206ページをですね、簿記事情その1で喋っちゃいますね。左上のことです、ね、今喋ったのがね、これは決算整理書上げまで喋ったんですよ。で次決算整理5本立つと言います。この状態で、この状態で決算整理5座が作ります、ね、うん、でそうするとね、前受け家賃は6000円という状態ですよ。で、受け取り家賃は1万8000円という状態ですよ。それが決算整理5の場合、5の場合です。前だったら賃、決算整理前だったらこれやってみて、そこゼロと、前期家賃はゼロです。で、こっちは2万4000円までということになっております。はい、約束しましょう。次です。はい、計算整理5終わったとしましょう。はい、次に損益を振り返し分けってやったんですよ。損益を振り返し分けね。じゃあこれ何でしたっけというと、損益を振り返し分けは損益に振り返るってしたわけですね。はい、したがって、ちょっと一応作りますね。この隣に損益を作ります。工業武器で用材で来るのは月利損益と一緒ですよ。じゃあ行きましょうか。ちょっと仕分けは書きませんけどね、勘定だけでちょっと仕分けちゃいます。はい、じゃあ行きましょうか。ここさ、持ってきないんですよ、収益を。損益を振り返って、でどうするのって言うと、これですからね。 PL の収益は受け取り家賃になってるんで、はい、じゃあ今残高何本でしたっけ、1万8000円でね。下がってこの1万8000円をこっちさ持ってくるってイメージだったね。こうこうですよ、ね、いいですね。そうすると今残高は収益ね、受け取り家賃の収益ね、これは借方合計が2万4000円、そうでしょ。6000と1万8000やから2万4000円で、貸方合計も2万4000円でしょ。だから残高ゼロになったんですよ。これを書くことによって、ね、うん、じゃあその代わりどこに行っちゃったの、その貸方の合計、残高のね、1万8000円どこに行っちゃったのって、どこに行っちゃったのか。これが損益移動させるってことですよ。これが損益振り返し分けって言うんですよ。振り返って言うじゃん、言葉振り返、ね、振り返って出てきたら、何にも物が動いてないんだけど、何にも物が動いてないんだけど、ね、感情感で仕分けやってるだけですよって思ってきたり、これが損益振り返し分けって言うんですよ。振り返って言うんですよ、ね、工業武器はこれがオンパレード、
工業機はこの振り返り処理のオンパレードですから。ね。いやね。はい。じゃあ一応相手感情書きましょうか。そうするとこれはどこから来たのっていうと、受け取り野心が入ってますからね。したがって一応日付も書きますけど、12月31日はね、これは受け取り野心。で、1万8000ってなるし、いいですよね。あの公共武器で予約とのはこれ売り上げとかね、だからこうクリアズやってるんですよ、うん、それが今受け取り家賃のことだけですね、やってること何も考えないと思います。じゃあこれは何ですかというと、まあ日付ちょんちょんで結構じゃん、はい、これ搭載ってのというと、この葬儀っていうか、まあ、ここは葬儀って書くんですよ、ですね。まあ、こんな感じで埋めていくということになるわけです。で、今しゃべった話は何ですかっていうと、簿記事集、206ページですね。で、見ていきますと、今やったら損益振替証券に相当するやつなんですよ。ちょっと仕分けは来てませんけど、仕分けは来てませんけど、仮に仕分けやったとしたらどうなるんですか。ここにね、あちょっと入ってね、仮に損益振替証券つってやったとしたらどうなるっていうと、ね、これ仕分けするからですから、ね、そうすると借方受け取り家賃が1万8000円、貸し方は損益1万8000円、いらないですからね。これを仕分けするだけだと思います。これが損益の貸し方、この設備ではそれを省略してるだけですからね。本当はやりますから、本当はやります。はい、では次ですね、簿記事集。次に資本振替仕分けやります。資本振替、資本振替仕分けはね、ちょっと飛ばすんですけど、仮にやったとしたらこれちょうどいいから、収益だからちょうどいいからね、仮にやったとしたらどうなんですかっていうと、こうなりますよ、ね、繰越利益剰余金が下に行きますからね。繰越利益剰余金作ってきて、もう OK、 分かり方損益1万8000、確か繰越利益剰余金1万8000だね。これが手法を繰り返しようって言ってますよ、ね、今回これ飛ばしますけどね、もしあったらね、収益、費用、さっぴいた残額が利益だから、利益持ってみましょうかね。一応入るかね。で、のか。繰り越し利益じゃない。ちょっと長いですけ、ね、ど。まあ、仮になったとしたら。で、今回は受け取り家賃しか仮になかったとしたらね、受け取り家賃しか今回ありませんよと。疑いだったら、ね、これ一番発想を持っていけばいい。ね、収益当たり1万8000円で費用が0ですよと、利益1万8000円でしょ、それはこれ1万8000円1万8000円って書けるとかね、ね、でこうやって来ますからね、書いたら後方じゃん、後方、ね、で一応念のためこれも書いておくと、はい、12月31日これ相手が何ですかどうぞというと、これ繰り越し利益剰余金、まあ、今回繰り越し利益剰余金に書きますから、繰り越し利益剰余金と、ね、いうふうになりますし、ね、まあ、一定の書けばいいのか、で、ここはどこから来たのって言うと、損益から来てますから、ここは損益と書くわけですよ、ね。まあ、工業武器ではここまで出ないんですよ。あの商業武器は散々出ますけどね、商業武器はね、ここから行くんですけど、ということで、これが資本振り返し上げていいですか、ね、はい、じゃあ貼って、例えばですよ、当期の当期純利益1万8000円計上したよというコンテンツがあったら、当期純利益が1万8000円計上されましたよというコンテンツがあったら、仕分けしなさいって言われたらどんなのか、ちょっと借り方は損益1万8000円、貸し方は繰越利益剰余金ですね。これが当期純利益計上されたという仕分けですからね。じゃあ当期純損失だったらって言うんだ、当期純損失で1万8000円ですよって言われたら、こうなりますからね。でさ、足だから収益でも費用がでけえと、それからこうかということで、借金また逆ですから、その借り方繰越益剰余金1万8000円、貸し方損益1万8000円となると、これが当期純損失っていう場合ですよ、ね、ということで、まあ両方あります。はい、じゃあ話を戻しましょう。で、今やったのは206ページのね、一番左上でいくと、
資本を振り返しなくてまでやったんです今。一応念のためやりました。全部やってみました。次、はい、PL 項目の締め切りと BS 項目の締め切りってやりました。はい、じゃあ3期の方を思い出していただくとね、締め切りって何でしたっけ。締め切りっていう作業は借り方と貸し方の金額の合計を一致させる、これが締め切りですから。ですからね、一応書けますよ。簿記の世界で締め切りって言われたらね、金額を一致させるんですよ。借り方と貸し方の合計を一致させるってことが締め切りって言うんですよ。ね、簿記の世界でね、締め切りしなさいと言われたら、借り方と貸し方の合計を一致させなさいっていう意味なんです。じゃあそれやってみましょう。はい、じゃあまず PL 項目からいきますよ。そうしますとね、今回 PL 項目を見るともうすでに一致してるんですよ、これ。うん、したがってこの場合はこうやりましたね。2行1行ですか、これ2行1行。したがって2行の方ですね、まずちょっと棒線を1本引っ張って、一応赤で線を取るんで一応赤使いますけど、棒線引っ張って、でこちらね、勘定科目と金額の間がある、勘定科目と金額の間がね、この真ん中の線で3点の斜線を入れてあげると、これが趣味ですね、棒の書き方ね。ほんで上でね、2万4000で一致してますから、こうやって。で、2万4000で一致させてあげて、20銭引っ張っておくと、ね。これが締め切りですね。これが締め切りということでした。はい、これが、ね、PL 項目の締め切りです。じゃあ次、今度 BS 項目。はい、借り方と貸し方と金額を一致させるのが締め切りと。で、一致してるんですか？一致してませんと。じゃあどうするですかというと、一致させるためには借り方に6000と書かないと一致しないということで、6000を書いてあげた、ね。じゃあこれ何でしたっけというと、これが時期繰り越しですね。時期繰り越し、ね、こういう動きは1ヶ月ごとにありますから、これが時月繰り越しですね。勝負は1年なんで時期繰り越し、だから3級はね、消防しか出ません。時期繰り越ししかねえと。2級に行くとね、工業時計で1ヶ月耐えてるんですから、時月繰り越しと入ってくる時もあるよということです。そしてこれで一致しましたけどね、で20銭引っ張って一致しましたけど、しかし、ね、まあ、今もう2種類 ABC 式しか出ませんから、ABC 式出ちゃうんですけど、すぐさま逆側ですね、すぐさま逆側に、はい、2年の1月ですからね、前期繰り越しね。前期繰り越しでやるわけです。はい、これが6000円と、ね、こうでした。いいですね。うん、で、ご基準。はい、今やったのが、BS 項目、締め切りまで終わりましたね。で、繰り越し先の作成や PL と BS を作るんですよ。ここから。したら BS はこれね。前受け家賃、つまり前受け収益が6000ある状態で BS が作られると。で PL はこれ PL 受け取り家賃が1万8000という状態で PL が作られると、こういうことですね。で、預金になったら、預金になったら再振り替えしなきゃいけないと、ね、いうことですけど、再振り替えって何ですかというと、こういうことですね。要するに、もう一回この6000ってやつをですね、ここに復活させたいんですよ。なぜならば、今やってきたことが、これが、まあ、バッタイムテンプで、これが当期なんですよ。で、ここからここまでのね、ここからここまでのこれ3ヶ月出っ張ってです。もうもらっちゃってるぞ、これ。ね。でももらっちゃってるのは、こうやってもらっちゃってるんだけど、これは来年以降の収益やから、今年は多すぎるっていうことでやったんです、今年は。でしょ？だから、今年だけやってるんですよ。多すぎるから減らしませんかっていうことでやったんですよ。しかし、はい、当期ってこうでしたから、この問題。当期の収益になっからね。これで言うわ、ようやく。したがって、いいですかね。これが肝ですよ、この問題で、ね。
前期に2万4千という収益を計上してる多すぎっから来年のやつが6千入ってっからこれ減らしませんかっつって減らしたんですこれ減らしたんです。しかしこっからも当期になったからまとも出しされてるから一旦減らした収益をねまた復活させればいいとかってこっち行ったって復活させようかしたがって一旦ここまで計上しとった収益を、ね、計上した収益を一旦ここから減らしたんですこうやって一旦減らしてね1万8000したんですこれとりあえずはそして1万8000に一旦して1万8000に一旦してねうんこれ1万8000でしょしてこれもう合計1してますからこうやって0にするんですよ損益0余計に繰り越しないですよ損益は絶対0ですから繰り越し絶対ありません。PL は一定の期間だからね。一定の時点じゃなくて一定の期間だからこれは残高は絶対ありえません。BS はありえます。資産債重算ね。こうやってありえます。残っている時もありえます。ない時ももちろんあります。ね。さて一旦2万4千でやったうちいやいや6千でいけたら削りましょうっつって削ったこの削ったっつうのを計算するんですよ。そして当期になりました。あ、じゃあ復活させっか。削ったやつ、だってもらってんだろ、これ。復活させっか。つって、削って復活って言うんですね。削って復活。この復活させるのが再振り替えです。だんだん当てじゃん、ね。いろんな角度で喋ってね。分かってきたわけです。そして、じゃあ復活させるつってからどうするのって言うと、こうやるんですよ。いきますよ。こっちから喋っちゃいますかね。あの仕分けで見てもいいんだけど、あのせっかくだからね、2級に行ったらこっちの角度の方が大事になってくるので、こっちで喋っちゃいますよ。感情で喋っちゃいますからね。できます。今、前受け家賃は、はい、どうなってるんですかって言うと、ね、貸し方が合計6000円、借り方合計0。残高は貸し方は残高6000円でしょ。当期です。じゃあ、今度こっち。はい、前受け家賃です。今どうなってるんですかって言うと、はい、借り方も貸し方もゼロですよ。いいですね。まあ、ゼロゼロになってるんです、こっち。ゼロゼロ。こっちは6000残ってる状態。じゃあ、はい、何したいのって言うと、復活させたいんですよ。こうしたとかって。復活させたい。じゃあどうするか、ちょっと早くこの6000を。口座を持ってくればいいですね。復活させていただく、ね。じゃあ、ポケとかやって。どういうふうにやりましたっけっていうとここに6000を書くと残高ゼロになるからその代わり貸し方に変え借り方に変えるとどっかの貸し方に書かなかったじゃあどこに書くのってとこっちの借り方に変えたら貸し方にここに書くのこう書いてあげれば移動するからできるしたがってはいここに6000円って書けとそれ数字ねそこで残高ゼロになったでしょうか。その代わりこっちは貸し方残高が6000になったんですよ。復活したって言うんですか。復活したねって言ったんですよ。はい、したがって2年分しますね。一応相手会社ね。あとは受け取り家賃ってこっち書くし、ね。でこっちは2年分しますって、ね、これ前受け家賃から来てますから。前受け家賃と書くしってことなのこれってねこれが再振り返しだけの意味ですからね復活させたるってことなんですよ再振り返ってでこれでようやく当期のね収益つまり前期からバトンタッチされてきた収益やからじゃあ当期分やりましょうかっつってね2万4000やってね2万4000やってねちょっともう書いてあるぞ2万4000やってね2年の4月1日に現金取ってね2万4千円やってねこうやって増えてますもんグズリ家賃ねやってほんでちょっと現金は無視しちゃうんですからで決算整理ですねこれです2万円のことですから。これでかすぎるなと。この2万円数でかすぎる。
っ張ってますねということで6000減らしましょうかということでこの2万4000からさあこのねこの2万4000から6000減らしますからここから6000だけコツと持ってきてるあと同じですよリクさんこれでしょさっき持ってたわね2万4000で出稼ぎかこうやってバーッと持ってたってこと全く考えない発想で2万4000ここから削ってこっち持ってくるってことですよ、ね、じゃあどうしたっけっていうと一緒ですねこの2万4000から6000削るっていうことはこっち6000かけばいいじゃね要するに反対にかけばいいですよ削るっていうで6000かいてこれ6000かけばいいとこういうことですねさてねこの6000がこれにいますねとこうやってきますねこれ矢印が大事なんですよどっちかどっち行ってるのっていうねすごく大事になります、ね、でさてね、これで5歳と1ケツを前受け矢印に行ってますから2年とね10月31日、ね、これは前受け矢印に行くしで2万4000を持ってきましたと。損益を持ってきましたと。ということでね、ここはまあ日付を見て、まあ、一緒の頂上にか。頂上で、損益いってますから、損益ですよね。で、こっちもね、日付ちゃいますけど。2万4000。これ合計数3万合計数3万で、これは前期で、仮に当期の資本振り替えやりなさいって言われたら当期の資本振り替えはこれですね2万4000、2万4000ですね当期つまり当期こうですから当期こうですから当期はここつまり12月ですから2万4000なんですよ。あくまで収益がね。下がってくれたら当期分ちゃんとなってるんですよ。ね。当期分ちゃんとなってると。ね。12ヶ月分なってると。で、なんでなってんの？さっき1万8000だったのに、なんで今回ちゃんとなったの？って言うと、再振り替えやってるからですよ。再振り替えやらなかったらこれやんないって。6000要請ないもん、ね、ないですから2万4000から6000引いたら1万8000になっちゃうんでもおかしいでしょここで1万8000おかしいでしょ当期あったらここなんやからこれ6000分も入ってますよねとだから再振り替えやるんですよってちゃんと1年分しないといけないからねということです、ね、これが3級で用でできた、ね、毎年毎年同額ってですね毎年毎年同額のね前受けをやってますよってやつが3級の出てきたやつなんですね大顧問でよく出てきた結構難しいやつだったんですけどあのパターンなんですよ実はこれが今回前受けで喋ってますけどねこれが前払いだったら保険料でねよく出てくると前払い保険料ねここからここまでの保険料払っちゃったよという件ですねこれはあのさっき午前中で一生懸命喋ったこれが保険料ですねということですはいでは次今度は
損益振り返しを開けて、商品振り返しが終わったことを判定して、はい、締め切りいきましょうか。そうすると PL コンプの締め切りね。でそうするとこれ一致してますね。3万ずつしてから。で下がって、一本線引っ張ってあげて、はい、3万円って書いて、ね、はい、一致しましたねと。ね、いうことで、20銭引っ張ってあげると。こういうことですよ。じゃね、これが PL コンプの締め切りです。残高は絶対ゼロです。要求の繰り越しはありえません。そういうふうに一定の期間だからね。それに対して、はい、こっち、BS コンテです。はい、締め切りましょう。合ってますかっていうと、合ってないですよね。借り方合格、貸し方合計が6000円と6000円ですから1万2000円。借り方合計が6000円。ちょうど残高は6000円。借り方こっちに6000円って書かないと、合わねえぞと。いうことで、2年の12月31日で、ね、時期繰り越しですよね。時期繰り越しね。ほんで2行2行なんで、今回はね2行2行なんで、一方線引っ張ってあげて、ね、2行2行なんで、1番2線書いてね。そして、以上20銭でね、くくりをいきますけど、ただし、すぐさま逆側に、すぐさま逆側に、はい、前期繰り越しですね。これが ABC 記録になります。だから3年の1月日ってね、3年の1月日は前期繰り越し6000ですよ。ね。ということで、締め切ってあげると。こう、こうです。で、よく聞こうになったらね、同じことの繰り返しです。あとはこのパターン、ね、これがずっと続くんですよ。で、ひたすらこれが続くんですよ。さて、ちょっと追っていきますよ。この6000がね、今こっち行ったらちょこっと思うんですね。こっち行って、削られたんですよ。しかし、この6000もね、預金になったら再振り替えになるから、まあ、こう、まあ、買いはね、こういうですね、こういうですよ、こっちです。下がって、こういって、こう曲がって、こういって、こう回ってって繰り返したんですよ。下がって、イメージはこうですよ。イメージはね、あの、今回前向き収益だったんですけど、前向き収益を削って今回喋ったんですけど、前向き収益、今回はこれですよ、前向き収益。これあの前向き利息って言ってもね、前向き手数料も一緒ですからね、一緒ですからね、いいですかね。はい、したがってね、前向き収益のケース、前向きの収益のケースはこうですからね、こういってね、イメージはこういってこうやっていってこうよいしょってドーンと2万4000でけえから削りませんかって削っていって、これストックされていった、でこうこうこうなんですよね、こうこうこうよいしょ、締め切りから、そしてこれ6000が、はい、また復活するじゃん、バトンするとこれ、この部分。ほんでまた、くる。くる。くるって回すんですよ。だから、前受け収益力パターンはこうだからね。こういうことですよ。発想が。こっち巻き。こうやって。ストックして買い渡す。ストックして買い渡す。この繰り返しやってるわけね。これが再振り返ってるんですよ。じゃね、ちょっと分かりやすいでしょ。これがイメージです。これがイメージね。はい。じゃあ、前払い費用だとどうするんですか、前払い費用。想像だけですよ。前払い費用。前払い費用は、そうすると、ちょっと、はい、あの、想像だけね。前払い費用の場合ですね。例えばですよ。例えば保険料ですよね。経費にしとくか、わかりますか。なんかの費用。
経費費用でしょ、その経費で、これが前払い経費にいただく。これが費用ですよ、これ PL ね。これが BS ね、資産ですよ。はい、じゃあそうしてください。そうすると、はい、向こう一でも払いました。向こう一でも、はい、つまりこれやりました。そうすると今度は払ってるから、払ってるからこっちでしょ。借り方経費、貸し方現金です。借り方保険料も利子です。さあこっちでしょ。いいです。さっきこっちやっただけですからね。逆になったわけさ、要はこれ費用の計算、ね、そして時は流れて、はい、1年経ちました。あ、決算になりました。24,000円です。これ24,000円ですね。こうですよ。この24,000円ですか。これですか。今前払い費用にしてるから、発送でかすぎますね。これ6000円はちゅうことなんで、ここから減らしないといけませんね。ということで、こっから減らすんですよ、だって。こうやって持ってくるんだって。いいですね。だから、これがね、こう、こうですよ。こうの話ですからね。同じことですからね。ね。費用でかすぎから減らしませんか？で、減らして持ってってあげてるって話なんですよ。これが前払い費用ですね。前払い費用です。OK ですかね。ちょっとこれで書いてもらおうかな。ちょっとこの2つだけ、ちょっとどこかに前払い費用の件数って書いてもらって。それじゃあこれ使います。現金ってことですよね。売店が上に書きます。で、前田さんは工業部に経費ってことで、普通の経費ですからね。で、望月さんはこれさっきやったの保険料ね、ともう一回かけよう。全く同じですね。はい、したがってね、ここは何ですかというと、これ前払い経費ですね。言ってるとね、経費のことね。だからこれ前払い経費ですよ。で、こっちは経費から来てますから。ね。じゃね、これが保険料だったら保険料って書くだけですからね。単純にするだけです。今回経費って言うから経費って書いてあります。いいですよね。これがこの決算ですからね。決算正社員なんですよ。はい、いいですかね。で、次何やったっけというと、損益振り返りやりました。したがって配行ですね。経費、これ持ってかなかんから損益。で、いくら持ってくる24,000円から16,000円でしょ。18,000円を持ってくる。ちょっともう損益は無視します。ちょっと損益は無視して、この2つだけ調べてください。これ損益ね、PL 効果ですから、ね、ということですよ。いいですよね。で、次です。司法振り替え無視して、はい、締め切りいきましょうか。 PL 項目締め切り、 BS 項目締め切りいきましょう。そうすると、はい、こうですね。これ2行1行だから、そうですね、数字合ってますからね。2枚ずつになってるんで、こうですね、こういうわけですよね。これが PL 項目の締め切りと、そうですね。収益になってくる。
逆になるだけなんですよ。費用だから。じゃあこっちは前払い経費、これ締めていいでしょ。それじゃあ合ってるんですか？って言うと合ってないと。だから合わせるためには貸し借り6000円払わなかった。ということで時期繰り越しね。時期繰り越し。工業保険は前期繰り越しね。あ、時期繰り越しというふうにやらなきゃいけない。まあ一応商業保険は時期にしますけどね。ということで、まず時期繰り越し6000円と書いて、で、一致したのが二重税一泊で、あって、すぐさま逆側に。すぐさま逆側に、ね、前期繰り越しですね。工業保険は前月繰り越しね。と思います。一応合わせます。期繰り越しです。ですね。はい。これが前期ですよ。これが前期の場所ね。で、問題当期ですよ。ちょっと俺書けないんで、あのこの下ね。この下ちょっと氷かけますから、この下ね、かけます、この下ね、この続きにかけないかな、ちょっとかけますね。はい、じゃあいきましょう。そうするとね、経費の続きです。経費の続き、この下がこれですよと思ってください。はい、じゃあいってみましょうか。一番最初何やりましたっけっていうと、これ見ながらいいですか。再振り替えですよ、最初にやったわ、ね、で、どうしたっけっていうと、こうでしたよ。前払い経費、前払い保険料とか前払い費用ですよ。これ残ってるやつ、こいつ残ってるこの6000を、前期のやつを持ってくるんですよ、こっちに復活させたいんですよ。じゃあどうすんの、こうっていうと、こうでしたね。これと発想一緒ですよ。逆仕分けしたらいいですよ。逆仕分けね。したがって、今回、はい、この6000ですね。この6000は口座を持ってきてるんだよ。どうすればいいかというと、こうでしたよね。逆に書けばいいんだと思うけど。したがって、借り方にある6000を減らすためには、貸し方に6000と書けばいいという話でしたね。そして、こうに書くんです、こうやって。ね、で、こうやってくるって分かりました。こうやってね、これ多分霧が晴れたと思うんですよ、あの日経の工業の時のね、これ経費バージョンで、そうだから前払い経費はここに来るんですよ。機種のやつはね、繰り越し額ありますよって言ってきたら、ここに書くってのはこういうことね、いいですよね。で、要するにここが経費になって、で、ここがね、前払い経費なんですよ。こういうことですよ、ね、だから前払いはこっちに書くんですよ、未払いはこっちに書くんですよ、逆だからね。そういうことなんですよね。うん、まあ、これが霧が晴れてくるとね、さっきね、ちょっとここが賃金のやつがっていうね、まあ、もう分かってくるんですよ、スタートね、うん、ものすごいよく分かってきますから ね。はい、じゃあ続きいきますよ。はい、次何やりましたっけ。はい、2万4000払いましたよ。すると、はい、払ったってことですか。借り方経費2万4000、貸し方現金でやるから、そしたらこれ2万4000なんですよ、ね、で、ここが現金等でしょ。相手勘定で書けるんですよ。現金等ですけども、これ要するに支払いですよね。消費じゃないんですよ、支払いなんですよ、ね、だからこれは一応工業簿記もここからつながってくるって書いてありますよ。支払いって意味ですから、これ金払ったと。2万4000払いましたって、でも6000出っ張ってしょ、多すぎるよねと。2万4000のうち6000やっぱでかいよねと。だから本当はここに書けますけど、もうボックスこっち書いちゃうんですよ。これ2級バージョンって書いちゃう。この2万4000からね、6000でげんだから減らすためにはこっち書けちゃうよ。だからこれにね、6000からちょっと、これどこにもっていうと、これこっち来るんですよ、前払いだと。だからこうやってくるんですよ。こう持ってたらいいのか、A と、ね、やってること一緒ですからね。ここを逆にしたらいいのか、形を、ね、いいね。
これがだから相手は、こっちはあれですね、経費でしょ、これ。これ経費から来てるから、経費って書くし、これはどこに行ったかというと、前払いってですね。だからここは前払い経費なんですよ。こういうことね。OK ですかね。うん。で、ここはちょっと3級じゃないからね、聞き逃してもらっていいですか、3級でね。2級はここが大事ですよ。ね、これ、じゃあ何ですかと、これ2枚ですでしょ。3級だったらこれ損益でいくんですよ。損益っつって。いくんだけど、ね。あ、そっか。君あれだ。2級の候補もやってから1級だ。前傾の2級ね。一緒ですよ。これどこさえ言ったっけ？言うと、材料費、労務経費だったでしょ。材料費、労務経費。仕掛かり品、製造、関節費で。製品、売上原価、損益だったでしょ。あれですよ、工業費は。今やったら工業費行くから、これ。どこに行くのって言うと、経費からいきなり損益にいけないでしょ、これ。どこに行くのって言うと、仕掛かり品と製造関数で行くんだと思って。だから、この数字は、あと問題文よく読むんですけど、ね、例えば2万円ね、2万4000のうち2万円は仕掛かり品に行って、直接費ですよ、つって。外注が個人の特許権使用料ね、ですよ。4000はね、例えば経費、普通の経費です。保険料ですよ、みたいな感じ。で、振り分けをするんですよ、ここから。ここから雇用費の話に移っていくと。こういうことです。いいですかね。はい。一応書かなくていいですけどね。イメージだけしますからね。仕掛かり品と関節費ちょっとで、ね、こうやってこうやって。2万のうち2万を仕掛かりに行って直接経費ですよと。4000は関節経費ですよみたいな感じで流すんですよ。ね、じゃあこれ何でしたっけ？ってこれは例えば外注加工値と特許権使用料ですね。どの製品作るのにいくらかというのが明確に分かる。直接的にはこっち行くぞ。分からないっていうやつは間接的に放り込むわけだ。パカスカパカスカ放り込むんですよ。ですか。そして材料とか労務費あるでしょ。これも考えてですか。材料費でしょ。人員ね。よいしょ、これこの場合とかこうやって集まってくる関節材料、関節労費、関節経費。さ、関節材料、関節労費、関節経費。そして、この言葉はしっかりと押さえてほしいんですけど、こいつらは何て言ったっけっていうと、これは発生額と言いますからね。ですか。実際に発生額って言うんですよ。この言葉はしっかり押さえてほしいんです。実際発生額ね。発生額ですよ。あくまで発生って言うんです、こっちは。そして、配布って言ったでしょ。配布。配布って何でしたっけ？っていうと、製造関節費に溜まったこのコストを、借りからで集まったコストを分けるってことが配布なんですよ。ですか？そうやって、ね。例えばですよ。仕掛かり品ね。ちょっと分かりやすく例えをしました。例えば、シャープの10という仕掛かりになりますと。シャープの20という仕掛かりになりますと。お客さんが注文を受けるときは個別計画決済から。シャープ10っていうやつ作ってくれって。例えば、椅子こういう作ってくれと。こういう椅子、こういう椅子を作ってくれ。シャープ10っていう椅子作ってくれって。感じで来るわけだ。分かりました、作ります。って言ったら、これ一生懸命コストをこうやって書くんですって。じゃあ椅子作るための材料費なんぼかね、人件費なんぼかねって、外注なんぼかね、色塗ってもらうからね、ペンキ塗ってもらうから外注出すから外注なんぼかねってやるわけだ。で、関数費もかかるわけだ。そう。で、こっちも一緒ですよ。20作ってくれってやって、分かりました、作りますって、材料なんぼかね、人件費なんぼかねってやっていくわけだ。で、いよいよ、ね、電気代だけどなんだけど、ありますと、これ。これ、分かんねえから、どの製品にいくら作るか明確に分かんねえから。これ溜まりました。さて、どうすっか、こいつ。言ったときに、電気代が10作るのに、20作るのに、椅子10、椅子20っていうナンバーのやつ作るのに、いくらかかったか、分かんのかって分かりませんと。さっぱり分かりませんと。じゃあ、でも、分かんねえからって分けなくていいの？いや、ダメだ。分けねえと、これコスト安くなっちまうぞと。利益出ねえよと。
そこで何とかしてね、何とかしてこの生存関節器をここに分けないといけませんねと、こいつらに分けないといけませんね。これが配布って言うんですよ。だから実際発生額と配布額が分けるじゃないですかね、明確に意味が全然違うんですよ、こいつら全然違うから、ね、したがって製造関節器の借り方は発生額って言ってくださいね、製造関節器の貸し方はまたダメですよ、発生額って言っちゃう、これは配布額って言うんですよ、だって分けてるんだからでしょ。製造関節器の貸し方から仕掛かり品の借り方にいってるんですからね、借り方から借り方いかないから、こっちは必ず貸し方借り方っていう、これ対応関係でいきますからね、今日やってみて、じゃあってこれがむちゃくちゃ大事なんですよ、いいですよね。そしてこの配布に関してはほとんどが時間で出てくるんだよね、時間、直接作業時間なわけじゃない、こっち2時間、こっち5、3時間でしたらですね、5000ですよ、ね、まあ、2000、3000分けます、時間で、ナンバー10は2時間、ナンバー20は3時間かかりました、言ったら5000ですよっつったら5000分けてあげるということになりますけど、ダメですからね、問題文を置くよね、直接材料費で分けなさいって出てきたら、ちょっと今から、じゃあこれ材料費で分けないと。ということで、常に時間と思っちゃダメだと。はい、ということで、これが経費なんですよ。で、これが消費なんですよ、消費。ここが消費って言うんですよ。ここが支払いじゃないんですよ。いいですよね。はい、ということでね、まあ、ここまで来たらね、もう多分大丈夫だから、あと結論だけ喋ってもらいたいんですけど、これだったらどうですか、賃金。給料ですか、分かりません、賃金給料ですか、賃金給料、ちょっとこれだけ書いてください、メモ書きで結構、賃金給料します、3キロはこれ給料と思えばいい、給料同じだと、ここやってもらえますから、ね、ちょっとメモ書きで、はい、じゃあ行きますよ、これ僕さん書きますか、そうすると賃金給料の場合って、ね、賃金給料の場合って前払いじゃないですよね、未払いしかないんですよ、ね、だから賃金給料こっちに未払いに来るんですよね、でこっちが未払いですね、未払いですよね、でこれが、まあ、言葉変えたとするならば前月未払いですよ、でこれが当月未払いってことですよ、じゃあ支払い、はい、金払った支払いはどっちに来るんですか、言うとこっちですか、こっちですかって、こっちですよね、だからここが支払いなんですよ、だから相手から現金取るんですよね、例えばただし預かり金とかある場合はね、食賃だったりするんですよ、だからこっちに食賃が入ってきたりするんですよ、決してこっちじゃないですよ、ね、じゃあこれはどこさえ行くんですかって、俺が仕掛かり品に行ったり関節品に行ったりするんですよ、ね、だからここは消費って言うんですよ、もしくは用紙払いって言うんですよ、ね、ということで、ね、これがね、2級の時の工業簿記のボックスなんですよ、いいですよね、まあ、これで終わっちゃったと思うんですよ、これちゃんとマスターしちゃったら経費はね、逆ですから、ね、これは同じなんで、したがってこれとこれをガチャンと合わせてるんですかね、これとこれをガチャンと合わせてるんですか、俺のレジュメの11枚目の経費のボックスになったんですよ、ね、これね、これですよ、こうなってるじゃないですか、これここが前払いで、前払い、これ未払いの、でここは支払いっていうのが取って、ここは消費っていうのが取って、俺のお金ですよ、だからこれで全部溶けちゃいますよって、そういうことなんですよ、これ合わせちゃえばいいと、こういうことですよ、ということでね、まあ3級からちょっと2級までね、テレビと、まあ、アドリブでね、つけたんですけど、これでね、多分着地できた。
で、そこに足じゃなかったね。あの、鮮明に近く、うん、暗記じゃなくて、ね、なんとなくじゃなくて、ね、パシッとした理解で、多分これ理解したいのかなって多分思ったんですよ、さっき質問聞いて。そう。で、おじさんあれじゃん、あの、今日は産休ね、ここが苦手だからね。さっきあの、前払い保険のやつもね、でもこれ、前受け修理にしても、あ、同じじゃんと思ったじゃない。結局これが逆になるから、ね、だけだからね。もらうか払うかの違いだから。ちょっとこの辺はね、後でまた午後、ちょっと勉強するので。また分かんなかったら質問という感じで。これは、未払いってやつがあるんですよ。こっちは繰り止めってやつね。前払いってのは繰り止めです。前払い費用、もしくは前受け修理。これは繰り止めです。前払いってやつ、ね。で、今喋っ、ちょろっと喋ったやつがね、費用の見越しってやつね。まあ今、見越しって言葉出ないんだけど、費用の未払い。もしくは、収益の、ね、未収というのがあるから、それが未収収益ですよという感じで、まあ、工業保険は、ね、ほとんど費用の話なので、費用ね、だから前払い費用か、それとも未払い費用が多いですけどね、工業保険は費用だから、ね、収益はほとんど出ませんから、ね、売上ぐらいしか出ないから収益は。ということで、ね、これで分かっておきます。まあ、こんな感じ、ね、になりました。はい、よろしいですかね。じゃあこれでね、週間は終わりにしましょう。はい、じゃあこれでね、じゃあ今度の質問ですね。起立で着席。はい、ありがとうございます。